よく2人でね歌う曲をちょっと今日はいろいろ歌っていこうということで、すみませんカメラタイム、カメラタイム大丈夫ですか？大丈夫です。それでは、はい、いきなりミュージカルみたいなはい、それではですね、ミーシャさんの、はい、忘れない日々、はい、聞いてください。もう少しこうしていて、この手握っていて、恋人と呼び合えるのはこれが最後。なぜあんなに傷ついたことも今こんなにこの胸優しくするの。でも忘れないで流した涙を過ぎゆくと今二人を
冷たい響きっていただきました。え、どうですか、人生初やねん。そうやねんな、路上ライブ。そうやねんな。緊張しますね。するしてる。緊張します、緊張します。ね、緊張してるって聞いたら、いや、してへんで。さっきはしてへんかった、全然してへんかった、さっきは。なんかね、そんな感じでですね、はい、こちらの曲を歌いたいと思います。リサさんでグレンゲ聴いてください。強くなれる理由を知った僕を聞こえてる、でも無駄よ、目を覚ませ起きろと、どこかで呼ぶ謎めいた声、虫をすれば
消えてゆくのか。どうかしてるわ、空耳をきっと騙されるはずがない。聞く気はないわ、愛する人たちはここにいるの。危険を犯すこと二度としないわ。冒険にはもううんざりしてる。それでもあの声は求めてる。道の旅へ踏み出せと、道の旅へ呼び続けてるの。あなたは私似た誰かなの。ここにいてはいけないと見つけに恋というのね。みんなと違うと感じてきたの。だから心が望む美しい心に。
聴いていただきました。ありがとうございます。あのね、いつの間にか気づいたんだ、愛にも仕方違って、それがすでに私の胸にはまってたなら、きっとずっと今日よりもっとあなたのことを知るたびに、その形はもうあなたじゃなきゃ、きっと隙間を作ってしまう。Thank you.
ちょっとあのまたアコースティックバージョン。あれちゃん、赤野ちゃん、いけんのか。あ、その人。確かにポップテンポじゃない、なんてアップテンポなんかあるかな。はい、それにしましょう。残酷な天使のように少年よ神話になれ。何ですかこれは。2009年バージョンらしいです。あの、すいません、もうこれにしましょう。なんかかっこいい。はい。
て2009年バージョン聴いていただきました。ありがとうございます。2009年バージョン、ありがとうございます。それでは、本日は聴いていただき見ていただき本当にありがとうございました。すいません、お邪魔しました。ありがとうございました。ありがとうございます。次の曲でラストの曲になります。なんかリクエストはございますか？なんかあります？じゃあアップテンポがいいかバラードがいいかで手挙げてください。絶対手挙げてくださいね。いきます。見といてくださいね。見といてください。それではアップテンポがいいと手挙げろ。おお、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。だいたい何人でしょう？じゃあ手挙げてる人いる。脱落ノーカウントペロッと見出します。じゃあアップテンポにしますか。はい、はい、こんばんは。同じポーズ
がとうございます。スーパーフライさん、愛を込めて花束を聴いていただきました。アップテンポちゃうかった、違うかったな